事な大事な東京都議会議員選挙、ここ新宿区選挙区にて初めて挑戦をさせていただいております。古城正夫は新宿生まれ新宿育ちの37歳、生まれ育ったここ地元新宿へのご恩返しのためにお役に立ちたい、力をつけて働かせていただきたい、この思いでこの決意で東京都議会への挑戦させていただいております。これまで公明党の党本部で職員として働かせていただきました。北は北海道、南は沖縄まで地方自治の現場で奮闘する公明党の地方議員の先輩たちの後ろ姿を見て、そして真横で一緒に仕事をしてまいります。今度は私自身が皆様からお声を伺い、そしてそれを形にして政策にして練り上げて東京都にぶつけていく、小池百合子東京都知事とともに東京改革を前へ前へ進めていく、この仕事を私古城正夫にやらせてください。ここ東京新宿は2020年オリンピックパラリンピックが開催をされます。例えば小さな段差であったとしても、ご高齢の皆様、障害をお持ちの方、またベビーカーを押すお父様お母様方にとっては大きな大きな壁ともなってしまう、この大きな壁になってしまう小さな歩道の段差を解消していく、小さなことかもしれないけどもしっかり前に前に進めていく、バリアフリー、皆さんが安心してそして心軽やかに移動することができる東京新宿を目指して全力で取り組んでまいります。どうか皆様のお力をいただいて、私古城正夫、東京都議会で防災減災の仕事、そしてバリアフリー推進の仕事をやらせてください。